Hello everybody! How's going? どうも皆さんご機嫌いかがでしょうか。吉本新喜劇の森田の場所でございます。本日もこちら道頓堀は1丁目にございます。マスダイブレ4階、6カフェ、うさぎさんよりお送りいたします。題して、森田の場所はリチャー頑張っております。私森田の吉が毎回新喜劇内外問わずいろんなところからですねパートナーのことをお迎えしてグローバルの情報から半径20センチで小さな笑いを皆様にお届けするバラエティなお時間となってございます。まあまあこの番組でですね番組でこの YouTube でいらんことしゃはる人がやって作ってくれはるんですよね、こう T シャツがねあるんです。作ってくれはるとこ T シャツがありましてでもし欲しい人はこちらの方までね陽金 T シャツプレゼント、って言うて、全然応募がなかったんです。一切来なかったんです。であ来へんねやもうしゃあないわって思ったんです。そしたらですね、おとついにですね、まあ私の担当のね社員さんがねお手紙来てますよっつってね、来たと思ってね、今のところまだ3通ですよ。1枚余りますね。で全員に、全員、もう応募したいんで全員にプレゼントになってますけど、でですね、あ、3通も来てたんですね。ありがとうございますと思ったんですよ。でパッて消し見たら、あれ消し、ええってなってね。私ちょっとね、老眼やからね、一瞬見えへんかったんですよ。で、隣にタート君いてましてね。タート君これ、何月って書いてるって言ったらね、これ、4月26日って書いてますね。いつ渡しとんねん。ね、もう季節も変わりましたよ。ね、桜も散りました。はい、ありがとうございます、ご応募ね。で、まあ2通ありますから、もう1通はって言ったらね、5月17日。ね、どんだけは会うてへんねん。ね、そんなことも学会で言ってたらですね、さすがですねって後輩に褒められましたよ。どういうことか分かりませんけど。はい、そんなことがありました。まあね、誰にどうでもいいような話をです。あとですね、もしよかったらですね、先日祇園花月で私が使わせていただいた吉本開発の森田信彦の名刺、差し上げますから。もしよかったらですよ、もう使わん名刺、もう使わん名刺並びに陽金 T シャツ、ご応募お待ちしてます。この番組はただいま乗務員募集中でございます。サンゴタクシーグループ大阪市内走ってございます。サンゴと書かれたタクシーでございますが GO というアプリで呼ぶこともできますのでねぜひともアプリを入れていただきたいんでございますけどもまあ今ねライドシェアだなんだって言ってますけどやはりちゃんと2種免許を取ったドライバーさんにねちゃんと資格のあるドライバーさんに、運転してもらって、そのタクシーに乗る方が私はね私まあどちらが安全でどちらがその危険かというのはないと思いますけれども私はこちらの方が安心だと思いますのでね、ぜひとも今のこの日本ではやはりまだタクシーの方が安心なんじゃないかなと思うので、ねぜひとも2種免許を、ね、取って、セカンドライフ始めてみてはいかがでしょうか。まあ、大体免許取りに行こうと2種免許取ると30万ほどかかりますけど全部お金出してくれますからね、2種免許を取る普通免許取って5年以上経ってましたら2種免許取れますからぜひお気軽にこちらの方にお問い合わせください。よろしくお願いします。ご相談くださいね。そして、ご自宅などで空いてる土地ございませんか。津田建設が全てお手伝いさせていただきますのでお気軽にお問い合わせください。まあ自宅で空いてる土地あってもほったらかしにしてたらですね、だらだら税金がかかるだけでございますのでね、まあコインパーキングとか書いて収益の上がる物件にしてみてはいかがでしょうか。見積もりは無料でございますのでね、お気軽にお問い合わせください。自宅の前のアスファルトが割れてるとかね、コンクリートがどうのこうのと結構でございます。何でも気軽にご相談ください。よろしくお願いします。そして、鶴橋で餃子といえば魅力で、鶴橋でお食事しようと思ったら、ね、大体、まあ、韓国料理とか焼肉になるんでございますけど、餃子のすんごい美味しいお店があるんです。千日前通りを、鶴橋の駅降りて、千日前通りを東へ向かって右手の方にですね、魅力亭と書かれた黄色い看板のお店でございます。焼き餃子はもちろんでございますけど、スープ餃子、水餃子がもう絶品でございます。なので、ぜひともね、ご賞味いただきたいんでございますが、こちらの方に今、収録日出てますよね。7月25日ですね。天神祭りの日ですよ。ね、この、今ここの状況をスクショしてくださいね。スクショしていただいて、大将に見せてください。ね。
私いつもこの悪口チャンネル聞いてますよってね悪口ばっかり言うやつね、ええこと一個も言わへんこの YouTube 聞いてますよって言ってくださいね。でも魅力亭のことを褒めてますよって言ってくださいよ、魅力亭の悪口は言ってないですけどね、まあまあ、 あの社長の奥様はようおしゃべりなぐらいですよ、まあ悪口で言えばですよ、よう物落とすとかね、そういうのはいろいろありますけど、そのぐらいしかないです。なのでぜひね、来週見せてください。何かしらのサービスが受けられるはずでございます。よろしくお願いいたします。そして、この番組並びに、森田の星大前神様では常に、サポートしてくださる方を募集してございますので、ね、お気軽にこちらの方にお寄せください。何でも結構でございますよ。よろしくお願いします。まあ、ゲストの方はご到着でございましてね、まあ、今回のゲストの方は、まあ、やっとですよ、2017年の6月以来でございますけども、7年ぶりこちらの方でお話しさせていただくのは、もう随分と変わられましたよ。もう先生でございますよ、私からしたら。まあ、あの今週で言いますと、まあ、後でもお話しさせていただきますが、どちらが舞台上にいる時間が短いでしょうか、クイズ出したいぐらいでございますね。それではご紹介したいと思います。桜井正人さんでございます。どうぞ。よろしくお願いします。はいです、ここでよろしいでしょうか。いや、そちらでよろしいですよ。もうこんなとこ来ないでくださいよいやいや、ここには行きませんけど、なんぼなんでも、ここには行きませんけど、なんぼなんでも、なんですか、ちょっと立ってください。はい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 、いるこれ。いや、いいじゃないですか。いるの。アクセントはぁ、真っ黒の中にちょっとアクセント、差し色、差し色って言うんですよ。差してんすよ、これ。いるんだ。いるんだ、これは。いるんだ。そうですよ、派手ですね。いやいや、地味ですよ、私は。どこがですか。いや、さあ、あなたに比べたら、でもこの差し色に比べたら、いや、そうですけど、すごいパンツですよ。全身差してるんですよ。差しすぎです。え、あの、オープニングからも差しすぎです。いや、差してる、いろんな人まだ差してない。ほんますか。いや、だおい、なんや、刺してないよ。誰か刺しました、私。いや、まあまあ、ちょっとね、まあ、これも後ほどまた喋りましょう。何ですか、何か刺しましたあれ、あの、私、自分の思ってないところで誰かの悪口言ってたりしますか。いや、もうちらっとね、はい、まあ、そのマネージャーさんからね、手紙もらった件、お手紙いただきまして、ありがたいことに渡してくれるんです、はい、ほら、もう言い方なんで。いやいや、ありがたいじゃない。渡してくれ、そうですよ。渡してくれない人もいても、過去渡してくれない。そんなことあります。ありましたよ、ありました。じゃ、まだもらってない。届いたプレゼント捨てる人いてましたよ。そんなことある。言ってます、言ってます、それ言ってます。じゃあ、まあまあまあ、3ヶ月遅れでも、はい、渡してくれるんだと。じゃあ、ありがたい。ね。言い方がほんま。なんでや。じゃあ、なんでな。でもほんまにね、そう、はい、森戸さんの僕はここが大好きで、はい、そう、今日もね、実はお昼ご飯、一緒にね、はい、食べさせていただきまして、ありがたいことに ね僕と、大黒さんと3人で寂しいね、昼を過ごさなくて済みましたよ。いやいやいや、とんでもないです、本当に、はい、で、誘っていただいて、はい、で、うどん屋さん、はい、美味しいねって言って一緒にね、はい、行かしてもらって、そうです。まあ、ちょっと、もしそんなでしたね。あ、いや、まあ、今日はって言ってね、おっしゃってましたよね、はい、ちょっとなんかね、まあ、でも、はい、その待ち時間、はい、まあ、ちょっと長かったじゃないですか。あの、他のお客さんも待たれてた。そうね、もうさっと出てくれたらええねんけど。そうね、うどん屋って今5分とかで出てくるところ、うんうん、まあ、10分15分かかったんですけど、うん、まあね、悪口で短く感じた。あ、よかった、すごかった、ね、悪口漫談が止まらない。暑かったから、外がね。関係ない、外暑かったから関係ない。しゃべっとかな、熱が逃げへんから。いや、もうずっとこもってましたよ。いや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 、いや、そんな熱放射です、これ。いや、もうでもこれがね、もうやっぱりもう魅力の一つ、僕らやっぱりもう、うん、アンコール求めてね。いやいや、結果うどん屋出た後にもう一回カフェ行って、もまた悪口聞きました。いや、悪口でも心のサーキュレーターだからね、ここにサーキュレーターつけてるから、もうだから換気してるだけなんですよ、私は。我々が涼しいだけなんですよ、それは。涼しいですか。森さんに当たってないんですよ、多分それ。あ、そうか。そうですよ、だから聞きたいけど、誰かのな、いろいろ。いや、まあまあね、うん、でもそう、まあ森さんの話は本当に飽きない。いやいや、そんなやめてください。ほんまあ、そんな折れたら避けてるから避けれて、ここのお店に迷惑かかるからって言って。でも、いや、でもお店、はいはい、7年ぶりね。7年ぶりですよ。で、どこ行ってはったから、このそこら辺見ましたけども、はい、この配信自体は何年ですか。もう13年以上やってんちゃうんですよ。13年ぐらいじゃないですか。いや、ね、でも本当にでも、そのスポンサーさんもそうですけど、うん、何よりもここのお店があるということが ね、 そうですね、ありがたいですよ。それが一番ですよ、ね、一時期はね、別に悪口とかじゃないですよ、はい、もうね、家賃が払えないぐらいの、ね、ツイートしておられましたよ、時もありました。もう今日やべえぞ、これって潰れるぞみたいなね、緊急告知みたいなのしてましたよ。もう今は余裕です。あ、よかった。はい、ね、インバウンド、ね、もう悪口言うとき分かるわ俺2秒前に目がパチンって変わる。そうちゃうんでしょ。悪口言う2秒前に目がパチンって変わる。いや、私はこう悪口とは思ってないからね、今のは、ね、
まあまあ、まあ、よかったよかったです本当に。でも本当に続いてることはいいことです、だってもうそんな不安になるやん。え、ここなくなったら次行くとこないもんそんなことない、やるとこないもん。ありますやん。ないよ、だってこんなに快くさ、はい、俺みたいな人間の行く末を案じながらよ、優しいですもん、ね、やらせてくれるぞ、こんなありがたいことないやん。本当に優しい。普通やったらもう出てってくれありがとう。いやもうこちらでもでもほんまに、8年ぐらいですか、うん、もうちょっとやってやらせて、もう10年はやってます、もう10年やってますか、すごいですね。それでお店があるってね、本当に何よりあるってね。でも随分となんか活躍が目まぐるしいじゃないですか。全然全然全然、桜井先生はもう大先生に比べたらそんな、いやいやいや、私なんて細々ね。いやもう僕もですよ、ね、本当にもう本当に僕なんて鶴の恩返しみたいなもんでね、ほう、もう何ぞ何ぞやってたんですよ、自分の身を削りながら、うん、はい、もう本当に鶴になってきましたよ頭がね、鶴ってなってきましたけれども、はい、もうこう抜いてはこうなんかやり抜いてこうやってね、それが今ですよ。悲しい鶴やなもう止めません、えらいもんが、もう止めません。あら、どこにも行けません。あら、えらいもんで誰も笑いませんわ。あららら、お客さんいっぱいいてるんですけどね。いてるんですけど、いてるんかな、うん、でもすごい、そう、これもだから毎週やってて、はい、こうやってお客さん来てくださってるってことですよ。いや、ありがたいですよ、だってそんな、ここでしか聞けないような話しかしてないですから。じゃあ配信しなはんねん、もう俺やめなはね、これえ、いや、でもこれはちゃんとカットしてますから。まあまあ、後ほどね。ものすごく、そうかそうか、はい、ものすごくものすごくものすごく手を加えてます。1時間だいたい、ライブして、はい、でそれどれぐらいカットするんですか。まあ本当に20分ぐらいはだいぶやな、はい、だから1時間20分喋るんですよ。ああ、そういうことね、はい、余分な分が1時間で、ね、だからそう、まあでもそれを聞きたいという方がね、いやまあ聞きたい顔してないけどね、もうね、いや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 、早く終わってくれんからって顔してる何しに来たいじゃん、この人らは飾ったお客さんなんか、はい、ありがたいじゃん、はい、いやいや、俺言いなさいよ。いや、ありがとうございます、思ってますよ、それ。なんで僕の目なんですか、皆さんの目見て言ってください。いや、嘘、ありがとうございます。ああ、よかったよかった。テレ朝なんでね、ちょっと、ノブちゃんは。いやでも、桜井先生は、はいはい、まあ言うても、でも今やもう、DJ って。DJ、まあそうですね。だって前、それこそあなたが802の DJ オーディション通って、802でやり始めた時に、ぜひ出てよって言ったら、いやもうね、夜遅いんでね、ちょっとそういう時間ないんですよ。本当にもう、すいません。こんな感じを出してる。こんな言い方するやろ、また。もうそれ、だってあれ YouTube じゃん。いや、もうそれ、でも80で DJ なんで。違う違う、いや、そういうのちょっと、すいません、すいません。ちょっとこれでも本当に、いるんで、そんな、こんな大変な言い方してないですけど、ああ当時は水木の夜中の3時スタートやったんです。夜中の3時スタート。ね、水木、うん。はい。木曜日や。そう、ね、木曜日じゃん。3時でしょ ?3 時。これ6時半から7時半ぐらいや。はい。うん、全然これでや。いや、でもね、3時からこれちょっと仮眠してんの、これやりたいね。もう、お肌がありどうのこうのね。って言ってたでしょ。でも、ほんまに、でも、ほんまに、めちゃめちゃ眠たいですよ、あれ。で、水曜日もやってるんですよ、それを。いやそうでしょう、水曜日やって、うん、で何やったら木曜日この時間帯インタビューがあったりするんですよ。アーティストさんへのインタビューを収録して、はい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 、で1回帰ってみたいな、はい、盛り上がって。でもすごいじゃない、でも水木をやっておられて、あれから何時間やってるんですか。3時半からあれ3時間6時まで、3時間3時間寝られへんって、途中で寝る、寝るかちょっと寝ませんよ。でそれでお聞きください言うて、こっつやりません、やりません。で曲かかってる間寝れるで、ちょっとこう、いやいやいや、そのギリギリでやってるわけじゃないんですよ、はい、でもしっかり届けてました、その時も。時間はすごいね。いやいや、一人で喋りっぱなしでしょ。あ、でも、うん、FM なんで、はい、曲中心ではあるんですよ、はい、だからそんなずっと喋ってるってわけじゃないんで、はい、そうそうそう。でもだいぶあれを何年やられたんですか。あれは3年やりました。ああ、始まるの DJ 3年、夜3時半から深夜から3時間、はい、もう生活リズムなんてもう、もうもうもうむちゃくちゃでしたよ、そら。だからもうほんまにこの時間帯になったらもう寝る準備に入る。あ、もう寝る、はい、もう今眠たい。だからそれ昔の話、帰ってほしいんか。いや違う違う、いやいやいや、ね、寝てくれたらどついたのかな。なあかんかんじゃあかんよ。ああそうそう、昔はね、ああそうそう、この時間帯になったらもうそうそう寝なあかんな、ちょっと髪取らなあかんなみたいな。そうそう、12時ぐらいに起きて、で、自転車こいで、はい、で森の宮、森の宮じゃない、南森の宮、ね、そうそうそう、ね、まで行ってみたいな。ああで打ち合わせして、はいはいはい、で生ゲストとかもね来たりするんで。3時半から夜中に迷惑な話やな。いやいやいや、ありがたい話。なんで起きとんねん、そいつらも。バンドマン。じゃあ、なんかやってんのか。そんな深夜に起きてんの。なんかやってんじゃん。やってない。何もやってない。何もやってない。おかしい。何もやってない。おかしい。何もやってない。おかしい。え？普通健康的な生活で、ちゃんと向こうもプロモーションがあるんで、しっかりそれに合わせて。まあ、そら、いろんなとこ行って、タワーレコードの HMV やな、いろいろ回って、やって、で、やっと落ち着いて、ちょっと髪取って、ラジオ。来てくださるんですよ。ありがたい。
まあなんかそのあなたの番組だけじゃなくていろんなとこも出て、そうですよ、京都神戸とか、うわ関西って行ってのアルファステーション行ってやっての最後802に来てみたいなでやってもらってました。すごい802だよ、花形じゃない。いやまあまあね、当時もありがたかったです。えじゃあ何やその802の DJ オーディションには毎回こう出してたの？いやもうその年初めて出したんですよ。でそのまま通る人は通るんだね。俺は802の DJ オーディション何回か出したけど通らへんよ。あ出してるんですか、うんうん、ボケのデモテープ僕だずっとかける曲が一緒っていう。それあかんわ、それあかんわ、あかんのダメに決まってるでしょ。うせやん、802でそんなことありました。じゃあ続いてますよ、同じ曲、同じ曲ばっかりかけるボケありました。ボケたあかん、それはあかん、あかんね、ちゃんとなんかあれやらなあかんやん、1分ぐらいまとめなあかんやんか。そうなんですよ、あの初めに自己紹介して、あたかも自分の番組のように。そうそうそう、あそうです、そのデモテープを巻いたら5分尺で作って、はい、1曲だけでいいんで届けて、はい、みたいな、それをやってください。1曲はだって流してたらそれちょっと喋られへんやんか。あだからそれもあの1分とかで切っていいんで、切ってはい、みたいな。まあもちろんあの2曲かけた人は2曲みたいな感じで、多分それで同じ曲を使ったんでしょうね。そうやな、オフコースのさよならをずっとかけるってそれダメです。えそれだけ聞いてください、オフコースさよならって。あかん、もう選曲もやし、洋楽とか飾るような始まるんで、はいはい、あかんかったからさよならは。まあ、でもそう、そのオーディションが受かったんで、はい、そう、それが、ね、あれオーディション通ったっていう連絡、あれ何人ぐらい受けてたの？いや、やっぱ教えてもらえないんですよ。うもう本当にだから最後の最後まで分からず。おでも、ね、誰かと競ってますみたいな、最後決勝みたいなことはあるの？それも本当に何にも。え、そのデモテープ送っただけで？はい。で、あで送って、で、OK です。続いて、スタジオ来て、スタジオで喋ってくださいみたいな。おおあ、そうあんねや。はい。で次は軽いフォーマット台本があって、はいはいはい、30分の番組を作るんで、もうこの数曲用意して、喋ることも喋りたいことを用意してくださいって言って、でも実際本当に802のスタジオ行って、でスタッフさんミキサーっていうね、はいはい、音出してくれる人とか、はい、ディレクターって言って今日キュー振ってくれる人の前でやるっていうオーディション。だってもうこんなんね言うたら申し訳ないけど、桜、うん、井くんが喋り上手って思ったことなかったいやでも僕も全然自信はなかったですよ。でも僕は音楽が好きということで、その音楽に対する愛情を伝えたらそれが良かった。もう桜井正人といえば、はい、もうけん玉とそのなんか、はいはいはい、本当に音楽好きなか分からへんけど、はいはい、何でもできますって感。感ね、感ね。何でもできますって感。感ね。うん。わかります。うん。サックス吹けますって感。感。うん。ね。わあ強いなと思った。でも、うん、多分そのハッタリが効いてないと思います。いやすごいね。では本当にいやでも淀みなんかこんだけおしゃべりできたら素晴らしい。いやいやいや、それで言うたら森田さんですよ。僕ずっと台本も何もなしでずっともう覚えてしもたよ。だからあのさっき言ってた悪口もあれも全部台本通りやから。嘘つけ。俺別に思いつきで言ってるわけじゃないから。嘘つけ。本当に本当に、ただちょっと手がまごまご欲しかったけども、あそんな小道具として用意しとかなきゃっていう、そこですみませんすみません。本心本心、はい、いやもう作家さんから送られてくる台本通りにもう一言一句一言一句たがわずちゃんと言えてる、覚えてるだけですもん、それも。はい、でもそれでも素晴らしいですよ。いやいやいや、どうしたんですか、お酒も飲まれず。いや、っていうのも明日がまた生放送ありまして。何の？あのラジオの。え802いや、から FM 大阪に移ったんですよ。あ、クビだった802。いや、言い方悪いな、言い方悪いな。え、え、どういうこと？そう、FM 802でやってた人が、はい、FM、どこって大阪。大阪って、なんで、なんでなん？まあでもクビやろないや、でもすごいやんか、802で夜やってて、はいはい、その夜ずっと深夜帯だけやってたんですよ。そうですそうです。じゃあ当たり朝にならなかったと、朝とかお昼とかにならなかったのはやっぱりまあ、うん、寝てた途中で。全然寝てない寝てない。閉じたりはない。閉じたりはない。ないですけど、うん、やっぱり今もうラジオ業界もどこもなんですけど、お金がないと。うん。これシビアな話。うん。だから番組を作ろうにもお金めっちゃかかる。まあそらそうやわ。スポンサーも引っ張ってこられんかったら自社制作やから、おうおう自分のところでお金出さなあかんと。うん。で、今802って、あ、当時はしかもコロナ禍、はい、真っ只中で余計にお金も動かせない、スポンサーも引っ張ってこれない。でかといって深夜帯をこのまま3年以上なんて入れも入れやから、なんとかせなあかんってなったらしくて、じゃあもうすいません。おう、面白いね。何がやおい、面白いね、悪い顔してきた。森田ラブヨシ、ああ。